こんにちは、ピュールサキュレントのピュールママです。今日はコルテス。この子はね、冬になるとね、真っ赤になります。これのね、大きい子が我が家にいるんですけれども、真っ赤になります。そしてね、まん丸になります。これどんどん丸くなっていくと思いますよ。このコルテス。今はね2号ポットにいますけど、大きくもなりますよ。育て方次第でこのままでもいいし、大きくもできます。楽しみがいがある子ですね。コルテスでした。またね。